先週に引き続き那覇首里の物件をご紹介します。早速物件をご紹介したいと思います。ハウスドゥ那覇の金城さんです。今週はより生活に密着した魅力を紹介したいと思います。モノレール首里駅の近く、学校やスーパーなども近い、生活に便利な新築2階建てのこちらの物件、明るく広い LDK に加え、まだまだ魅力が隠されていますよ。さあ今回はどんなグーポイントがあるんでしょう。早速ですが金城さん、おすすめのグーポイント教えてください。広いキッチンスペースは対面キッチンなので、家族とのコミュニケーションはもちろんですが、こちらのキッチン横に設置した勝手口はゴミ出しなどの家事動線を意識した作りとなっております。ここのさ、勝手口網戸になるわけよ。換気もいいし匂いもこもらない、ハッとして、さあ洗面室にやってきました。ご覧のように広い洗面室はあちらのスペースを使って収納や部屋干しなど使い勝手のいい作りとなっております。もう梅雨、台風、片冬、沖縄、何かと部屋干しになりがちですからね。しかもね、窓がついて風通しがいいわけ、ハッとしてグー。さあ続いては、こちらの就寝室はセミダブルのベッドを2台置いても余裕があり、3.5 メーターあるクローゼットは収納力もバッチリです。さらにバルコニーは奥行きが 1.6 メーターあり、洗濯物だけではなく椅子も置けます。これだけ広々しているとね、もうゆっくり眠れそうですよ、ハッとして。はい、もこさん、こちらの物件いかがでしょうか。はい、首里の駅地下でこんなにゆったり広々を暮らせるお家があるなんてびっくりしました。グーホームのウェブサイトにあるパノラマ物件特集は、 VR ゴーグルを使うと実際に内覧した気分が味わえます。対象物件がある不動産店舗でぜひお試しください。この物件グッと来たね。この番組はグーホームプロトソリューションの提供でお送りしました。来月もお楽しみに。